床に座り参考書をめくる大学受験生、マットや非常食の配布に並ぶ人。先月23日午前2時ごろの新千歳空港です。列車の運休で移動できない利用客らおよそ4000人が長時間にわたってとどまる事態となりました。8時間ぐらいこのままです。若干ちょっと参考してみながらパラパラやってたんですけど、お集中ができないし、うんざりです。22日に新千歳空港では観測史上最多の積雪量を更新。 JR 北海道は除雪が間に合わないとして、21日から札幌新千歳空港間の快速エアポートなどの運航を見合わせました。2月の運休本数は7700本、1日あたりの運休は21日に1097本と過去最多を記録しました。除雪が間に合わない事態はなぜ発生したのでしょうか。JR 北海道が保有する除雪機械は大きく分けて2種類。1つ目は機関車タイプです。大量の雪を押しのけるパワーとスピードがあり、長い区間を除雪することができます。駅と駅の間の除雪に向いています。もう1つはモーターカータイプです。機関車タイプに比べ身軽で、駅構内など複雑な部分の除雪ができます。札幌駅周辺や比較的雪が少ない千歳線などに配置されていますが、機関車タイプに比べ馬力は小さく、一度に除雪できる距離は限られます。沿線の除雪に当初の見込みより非常に時間を要しましたために、運転の開始時間が当初の見込みよりも遅れ、多くのお客様結果的にお待たせすることになりました。除雪の機械がですね、ちょっと調子が悪くなってしまいまして、なかなか力をですね出せない、こういう状態になっておりました。今回は比較的雪が少ない千歳線沿線で記録的な大雪となりました。除雪を繰り返しても強い風で雪が線路に吹き込み固く固まります。除雪にかかる時間は普段の2倍に。千歳線では23日夜、除雪に当たっていた4台のうち1台がめぐみの島松間でおよそ2キロを残しエンジントラブル。連日長時間稼働し続けたことで不具合を起こしたのです。今回の除雪の遅れについて列車の運行に詳しい専門家は、運行できなくなったということは、もちろん良くないことなんですけれども、仮にですね、動かしたとしても大きなトラブル事故を起こす可能性があったことを考えると、今回の件はやむを得なかったのかな。さらに北海道特有の悪条件が重なったといいます。吹きだまりは気温が低く水分が少ない雪が降る北海道や東北地方で起こりやすいといいます。風で吹き飛ばされた雪が車体やレールなどに付着、外から見えない部分にまで入り込み、重い塊となってへばりつきます。列車は身動きが取れなくなり、線路も塞がれてしまいます。昭和38年に北陸地方というか新潟県で、非常に、その時も記録的な豪雪だったんですけれども、20日近く、とにかく雪で列車が動けなくなった自衛隊、それから消防を合わせてですね、延べ67万人の人手で除雪したということ。今後、同じような事態を防ぐためにはどうしたらいいのでしょうか。例えば合同で その災害復旧訓練みたいなものを、それが本当にできるような体制をですね、実際にそれが起きた時の体制を、改めて確認しておくということは必要かなとは思いますね。JR 北海道では各駅で社員が構内のポイントなどを除雪しています。38豪雪の時のように自治体など地域の関係機関や自衛隊などと連携すれば人員を増強できるというのです。公共交通機関を維持するために日頃からの体制づくりが求められています。